今日のターフムーアはサッカーにはもってこいの天気に恵まれました。実況は私西岡明彦、解説には福西崇史さんをお迎えしています。お送りするのはプレミアリーグの一戦、バーンリーがニューカッスルを相手に戦います。それぞれ得意とするスタイルはあるでしょうが、いかにその形に持ち込むかが鍵でしょうか。序盤の展開に注目していきましょう。こちらがバーンリーの先発メンバーです。今日はノーマルな 4-4-2 のフォーメーションです。2トップの選手が攻撃を引っ張ります。Thank you. Enjoy the game. こちらがニューカッスルユナイテッドの先発メンバーです。こちらも 4-4-2 のフォーメーションです。キックオフ、試合開始です。このパスはカットされました。裏も見えていたのか。これはゴールキーパーが問題なく対処します。これはキーパーのミスキックか。ピンチだ。このファールはかなりゴールに近い場所です。十分に狙えますね。リードを奪うチャンスです。このフリーキックは大きく外れました。完全なミスキックですね。どこを狙ったんでしょうか。ボールを失います。シーズンはまだ折り返してもいませんが、首位を独走しています。ずいぶんリードしましたね。走り込んだ味方にスルーパス。キーパーがボールをキャッチしました。コーク、ボールを奪われました。ニューカッスル仕掛けてきますか。キーパーがうまく飛び出した。ボールをキープして自ら勝負します。キーパーが飛び出しています。ジョンジョ・シェルビー、リシャルリソン、あっとボールを奪われます。コーク、アーロン・レノン。福西さん、今日の試合ニューカッスルは気を抜けない相手との対戦ですね。チーム力は同じぐらいですから面白い試合になりそうです。ドワイト・ゲイル、リシャルリソン、果敢に仕掛けてボールを奪いました。パスはまっすぐ相手に渡ります。ニューカッスル、これはビッグチャンス来たか。コーク、おっと裏へ出した。何を狙うのか。今のプレーに観客席がざわついています。サポーターは PK だと思っているようですね。ロドリゲス、ここからどうするのか。オフサイド、チャンスにはなりません。
これはキーパーが抑えています。ボールを取り戻しました。見事なプレス。何をしてくるのか。アイザック・ヘイデン、ボールをキーパーが見送ります。リシャルリソン、さあどうする。ゴールはガラ空きです。ついに先制点が決まりました。予想通りではありますね。ボールを支配されていましたので、どうしても失点しやすくなります。結構な距離を独走してからのフィニッシュ。スペースを与えすぎるとこうなるんですね。違うカメラから先ほどのゴールをご覧ください。リードについては監督もかなり喜んでいるようです。チームの雰囲気が変わりました。ニューカッスルのリードでキックオフです。ピーテルス、狙える位置です。スペースへのボール、真ん中にクロスを上げた。クロスは通りません。チャンスを潰しました。このまま続きます。ニューカッスルに対してファールがありましたが続行です。ジャック・コーク、さあどうする。スペースを狙う。主審オフサイドでプレーを止めます。プレーが止まります。主審がイエローカードに手を伸ばしました。少し危険なプレーに見えましたから、妥当な判断かもしれません。絶妙なパス、仕掛けてくるのか。思い切って滑っていった。主審が試合を止めました。倒れている選手がいます。さっきの接触で痛めたようです。一旦外に出されるかもしれません。選手が外に出されます。ドロップボールからの再開です。人数が少なくなっていますから、マークをしっかり確認しておきたいですね。むしろタッチを割ってよかったと言うべきでしょうか。パスミスはタッチを割ってスローインになります。ボールは外に出ました。スローインです。ボールはサイドの選手へ。ボールをダッシュ、寄せが早い。ここはボールロスト。ちょっと集中力を欠きました。しっかり見えています。飛びついてしっかり止めました。このコーナーは誰に。このコーナーキックはキーパーが弾き返す。ここはキーパーが積極的に出ました。走り込んだ味方にスルーパス、つながる。危ない場面でしたがここをしのぎました。はい、落ち着いて対処しましたね。これはもったいない。オフサイドです。Fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time. Barnes. ボールは相手に渡りました。前半終了です。後半戦キックオフ。現在はニューカッスルがリードで後半のスタートです。ここでシュート、キーパーが難なく処理しました。
ニューカッスルのフリーキックでゲームが再開されます。ヘディングは枠に行きません。うまく当たりませんでしたね。リシャルリソン、ドワイト・ゲイル。ボールがこぼれた。どちらが取るでしょうか。ロドリゲス。ここはドリブルで前に出、同点ゴールなるか。ナイスタックル。ファールをせずよく止めました。サポーターのボルテージが上がります。このコーナーは久々に訪れた同点のチャンスです。シュート、ディフェンスの選手が止めた。このシュートは大きく外れました。角度が全くなかったですから、無理に打たない方が良かったかもしれません。この選手ですが、前半のパフォーマンスを見る限り後半にも期待できそうですね。ゲームをリードするゴールを決め、前半の主導権を取りました。後半も1点取れればかなり楽になりますよ。リシャルリソン、ここで止められました。惜しかったですね。何かしてきそうですが、いいカットです。ボールを奪いました。ニューカッスルユナイテッドの次の試合ですが、いかがでしょうか。次はクリスタルパレスです。プレミアリーグでの対戦ですね。これは結果を予想しやすいカードでしょう。スルーパスが味方に通る。このタックルは危ない。レッドでしょうか。ここは迷わずレッドカード。そして実にいい位置でのフリーキックです。人数が減ったのも大きいんですが、この位置からのフリーキックです。このチャンスは狙い目ですよ。見事なフリーキックでしたが、キーパーこれは読んでいましたか。とにかくチャンスを増やしていかないと追いつくのは難しいでしょうね。アタッキングサードでもっと相手を揺さぶるような攻撃を見せてほしいです。ロドリゲス、パスが通ります。ゲームを作るパスが光ります。ここで奪われるのは危険だ。むしろタッチを、終わって良かったと言うべきでしょうか。パスミスはタッチを割ってスローインになります。選手の交代が両チームにあるようです。ロドリゲス、いい組み立てだったんですがボールを奪われましたね。いいプレスです。ボールを奪いました。見事なシェアです。ゴールにつながるプレーとはなりません。ボールは相手に渡ります。流します。ニューカッスルに対してファールがありましたが流しました。弾きましたが、ここはプレーを切りたい。ボールは相手に渡りました。アイザック・ヘイデン、いいところを見ていました。このシュートはスピードがありません。さあ、スタジアムのテンションが上がります。ボールを奪われました。素晴らしいタックルです。ボールをゴールから遠ざけたい。打った、ゴール。ここで同点に追いつきました。これで振り出しに戻りましたから、さ
さらに試合は白熱するでしょう。非常に見応えのある試合ですね。福西さん、ゴールがガラ空きでしたね。はい、これは簡単でしたね。プレゼントしてもらったようなゴールでした。この角度からも見ましょう。両チーム交代があります。ミゲル・アルミロン、マンキージョ。仕掛けてくるのか。ロドリゲス、ハムザ・チョウドリー。見事なパスカットです。審判はニューカッスルのフリーキックを指示します。素早いリスタート。サン・マクシマン、相手ボールになります。カウンターのチャンスです。中盤でボールをカットしました。ここまではサポーターにとってもストレス。さあリードできるか。ピンチをタックルでしのいだ。相手ボールになりました。このメンバーで勝ちに行かない理由がないでしょう。入荷する、少ない時間でゴールを目指します。カウンターも狙えます。ここから狙うのか。ここでボールを失います。おっと、裏へ出した。さあどうする。 PK です。同点の状況でペナルティーキックが与えられました。これが決勝点になるかもしれません。キッカーにもかなりのプレッシャーになるでしょうね。 PK です。明らかに危険なファールでした。選手は退場です。残り時間もありませんから、これで試合がほぼ決まるかもしれませんね。ここで試合終了ですが、サポーターは収まらない様子です。福西さん、これはレッドカードの判定に対する抗議でしょうか。おそらくそうでしょうね。あの退場が結果に影響したのは明らかです。まあ不満に思うのはよくわかりますが、選手自身に責任がありますから、レフリーを責めるのはお門違いじゃないですか。